レイの働く車が始まりました。レイの持っているおもちゃをいろいろ紹介していきたいと思います。楽しんで見てくれると嬉しいです。それでは張り切ってどうぞ。まずはパトカーです。白と黒の車で、みんなも街で見たことがあるかな。悪い人や泥棒を捕まえてくれる正義の味方の車です。とってもかっこいいですね。それでは出発進行と、前を開けてください。前を開けてください。パトカーが通ってます。次は山手線です。レイが持っている電車の中で一番大好きな電車です。山手線に乗るときはいつも興奮して降りたくないよって言っています。みんなも電車は大好きかな？みんなはどんな電車が大好きですか？今度教えてくださいね。次は救急車。レイが乗ってる車で一番大好きな車です。大好きすぎて同じ車を2つも買ってしまいました。だけど両手に持っていろんなところに出かけてくれるので買ってもよかったかなって思ってます。次は消防車。真っ赤な車で、みんなも街中で見たことがあるかな？火を消したり、困った人を助けてくれる、とってもかっこいい車です。街を通っているときは、道を開けてくれると助かります。次は外国のパトカーです。しかも、これはラジコンって言って、ボタンを操作すると、前に進んだり、横に動いたり、いろんな動きをするので、公園に持って行って、いつも遊んでいます。出発進行！次は新幹線です。真っ白いボディで、電車よりとっても大きくて、とっても速い乗り物です。みんなは新幹線に乗ったことがあるかな？レイも一度だけ名古屋に行ったことがあって、とっても楽しかったです。次ははとバスです。黄色いボディが特徴的で、このはとバスに乗ると、いろんな観光地に連れて行ってくれるので、街中ではとバスを見ると、レイ君は乗せてほしいよって言います。次は外国の清掃車です。日本の清掃車は青いボディが特徴だけど、外国の清掃車はいろんな色があるので、見ていて全然飽きないですね。だけど街をとっても綺麗にしてくれます。次は外国の救急車です。救急車も白と赤だけじゃなくて、ライトが青かったり、ボディがオレンジ色だったりするので、このおもちゃもとっても大好きなおもちゃです。チャンネル登録おいであります。次はアンパンマンのショベルカーです。アンパンマンミュージアムっていうところで買ったおもちゃです。アンパンマンがなんとショベルカーを運転しているので、持っててとっても面白いおもちゃです。アンパンマン号だ。次はクレーン車です。工事現場で働く車で、物を高いところに持って行ったり、地下に物を運んだりと、いろいろ活躍してくれる乗り物です。工事現場にクレーン車がないと工事が進まないので、とってもすごい乗り物ですね。それでは工事現場に出発進行！前のところを開けてください。次は大型トラックです。トラックの荷台の前にボタンがついていて、ボタンを押すと後ろの荷台が動きます。今日はタントっていうもののおもちゃを乗せています。タントはレイのお父さんが昔乗っていた車でいろんなところに連れて行ってくれたので、とっても
嬉しい思い出がいっぱいある車です。次は、はしご車です。はしご車は、だいたいビルの10階ぐらいまで伸びて人を助けることができます。だけど、とっても大きい乗り物なので、街中を走るときは道を開けてくれるととっても助かります。それでは、はしご車出発進行。道を開けてください。はしご車が街中を通っています。わー！次はデロリアンっていう車です。映画の中に出てきた車で、このおもちゃだけはレイのおもちゃじゃなくてパパのおもちゃです。みんなのお父さんもバックトゥーザフューチャーは大好きかな？パパの大好きなので、この車を持っているそうです。次は大型ダンプカーです。日本ではあんまり見ない形だけど、海外ではいっぱい走っている車だそうです。だけど、とっても大きいので、レイも一度実際に見てみたいなって言っています。次は外国のポリスカーです。このおもちゃはライトや音がすごいので、夜につけないようにいつもパパに言われています。みんなも夜の遅い時間はライトをつけたり音の出るおもちゃは控えるようにしてくださいね。それでは出発進行。パトカーが通ります。サイレンを鳴らしながらパトカーは通ってます。次は JAF のレッカー車です。レイが生まれて初めて買った大きい車のおもちゃです。横浜に旅行に行った時に買ったのを今でも覚えています。電車の中で嬉しくてずっと遊んでいました。このレッカー車はいろんな部分が動くので見ていてとっても楽しいです。それでは出発進行。レッカー車が通ってます。道路をレッカー車が通ってます。次は西松屋のバスです。レイの服はいつも西松屋で買っています。洋服だけじゃなくてたまにおもちゃも安いのでこんな風に買ってしまいました。だけど安い割には大きくて音も鳴るのでとってもおすすめです。どいてください。バスが通ります。次は蒸気機関車です。蒸気機関車は炭を燃やして蒸気を出して走っています。なのでトンネルを通るときは窓を閉めるようにしてくださいね。煙が車の中に入ってくると真っ黒になっちゃうので注意してくださいね。次は京浜東北線です。山手線の次にレイが大好きな電車です。このおもちゃも楽しくて外に持って行ったんだけど、砂がタイヤの中に入っちゃって動かなくなっちゃいました。なのでみんなも公園におもちゃを持っていくときは注意してくださいね。壊れちゃうので気をつけて。次は都営バスです。レイのお父さんは車を持っていないので、移動はタクシーかバスで移動しています。なので、いつも都営バスに乗って都内を移動しています。それでは出発進行。都営バスが通ります。道路、都営バスが通ってます。次はアンパンマンバスです。アンパンマンとバイキンマンが仲良く運転しているバスです。ちなみに、バタコさんやジャムおじさんは人ではなくて妖精さんだそうです。みんなとっても仲良しそうなので、アンパンマンは見ていて楽しいですよね。よし、アンパンチ！次は救急車のおもちゃです。これも普通の救急車のようだけど、なんとボタンが6個もついているので、いろんな音が鳴ったり、いろんなサイレンがするので、とっても楽しいおもちゃです。それでは救急車は通ります。道を開けてください。次は、よいしょ。キャリアカーです。キャリアカーは車を運転する車
で、今日はいろんな乗り物が乗っています。よいしょ。中にはいろんなものが乗っているので、みんなもいろんなものを乗せて走らせてみてくださいね。それでは、キャリアカー出発進行。すごいスピードで通ってます。次はミキサー車です。ミキサー車は後ろのぐるぐる回るところにセメントっていう液体のようなものを入れて走る車です。セメントは動かなくなると固まってしまうので、ずっと動かしていなきゃいけないので、この車が生まれました。ぐるぐる回ってる車って面白いよね。それでは最後に清掃車を紹介します。清掃車は後ろの荷台にいろいろなゴミを乗せて、いつも街をきれいにしてくれる車です。本当にすごい車ですよね。それでは、レイの働く車を長い間見てくれて本当にありがとうございました。いろいろな動画を作りながら、みんなが笑顔になれるものを作っていきたいと思います。それでは次の動画で会いましょう。またね。バイバーイ。